また。私の魔術を受けてください。そこです。やるわね。またまたまたワープ。かの者に風のごとき感想。かの者の剣となる。かの者に力を。かの者に力を。ローガちゃん。かの者に力を。かの者に力を。かの者に風のごとき感想。かの者の剣となる。かの者に力を。やっぱりダメだったみたい。皆さん、さようなら。よし、魔女を倒し。一体何の意味があったんだ？楽しかった。私は重い。いらぬ時間を取ってしまった。先を急ぐとしようか。皆の奮戦のおかげだな。持つ者に無限の力を与えるという伝説の聖剣
ラングリッサー。今やその名は伝説の中。みんな聞いて。ここはもうすぐ。シェリー様はどう？私はここに残っ。シェリー様。戦闘に巻き込ま。シェリー様。分かったわ。みんな配置について。なんだ？どうしよう。まとめて切り捨て。やめておけ。そうだな。来たわね、エルヴィン。ラングリッサーは俺たちが手に。我が命に従いその姿を現せ。かの者を守りたまえ。かの者に力を。
者を守りたまれ。本当にごめんね。いいえ、他でもないし。大丈夫。帝国は敵だけど。はい。ありがとう。さようなら、一組目が。ヘルウィン。全ては私たちと一緒じゃ。敵の弱い場所を狙って。村人たちが村のわかりました。行くぞ！奴らをこの村から追い出すのだ！無駄なことを。